よろしく頼む。よろしくお願いしますわ。お相手しましょう。よろしくね。さあ行くぞ。こんなはずでは。軽くひねってあげましょう。もっと冷静になることです。た絶対泣かせちゃうもんね。ここだ。いただきだ。究極必殺奥義。これでどう？集え精霊の力よ。受けてみろ奥義。